た信玄の暗がりに彼岸の予言を書き示せ。全てはそう星が刺さ愚かに鮮やかに散りゆく舞い落ちた羽が指し示す先は破滅の道。描かれた天使たちよ、何度も見てか消えす祈り、黒く熱く刺さっていく溢れた星の星を駆け抜けて、ササンクロスの描く軌道、愛を他に乗せた。もう一回煽っていいですか。みんな元気かい、みんな元気かい、みかん元気かい。いや、多分人が入れ替わる都度都度こういうことが挟み込まれてくるので、その都度みんな元気を振り絞ってくださいね。はい、さあ、今回はぼっちじゃなくってバンドメンバーがいます。いや、ほんまマジすごいんですよ、このバンドの人たち。なんかね、2、30曲くらいをね、練習してくれてね。しかも完成度がめちゃくちゃ高いの。そう、もっとね、褒めたたえられるべき存在だと思いますね。はい、それでは、ポンさんがハゲたということで、私のソロステージ。と、七夕に7月7日に2つの曲を1つの場所にやり込めました。今日はその曲をあるべき姿に戻そうかと思っています。それでは聴いてください。